どこがあれですか？下からだからどっか。ここずっと持っちょこうかな。ああ、そこなんかあれですね。変な。これこのスパッタがついてる。ああ。勘があれやつですね。勘がその漏れちゃってですよね。結局は。そうそうそう。はいはい。シリンダーのこの鉄管ですね。鉄管のに送るこの鉄管、まあこういうところがなんか擦れて漏れてるみたいです。それをちょっと修理してもらいます。ですね。どうかな。ドキドキです。